高いバウンド、サードの前、原、一塁へ間に合った、アウト。原拓也ナイスプレーです。本当にあの今のは、ね、いいプレーですよ、ね、一つ曲がればもう完全に内野安打ですよね。ランニングスロー決まりましたね、はい、やっと三者凡退の目ができたかなという、うん、まだ一つですけどね。これもね、本来なら内野安打になって嫌な流れになりかねませんからね。そう、 そうなんですよね。あの原選手はですね、試合前のノックで、はい、なんて言うんでしょう、本気のノック受けてますよね。三塁線に強烈な当たりを飛び込んで取ったり、三遊間の当たりを飛び込んで取ったり、大体試合前っていうのはあの選手はですね、ノックみんな受けるんですけども、そんなにその厳しいところの打球っていうのはあまり要求しませんね。そうですね、あんまり取らないですね。原はもう本番さながらのノックを清家コーチからバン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 受けてまして、いいことですよ ね。まあ原の場合はね、確かにバッティングも期待してますけども、まず守備でね、いいところで、いい守備をしてもらいたい方のタイプの選手ですから、でそういう実践的な練習はね、すごくいいことですよね。